アブドゥッラー・ブン・ウマルからの伝承です。預言者、彼にアッターの平安と祝福あれは、自分のためにハルバ、投げ槍を地面に突き立てさせ、それに向かって礼拝を捧げられました。サヒーフ、アルブハーリー第409を箱。アブー・ジュハイファからの伝承です。アッターの使徒、彼にアッターの平安と祝福あれは真昼の暑い盛り、ハージラーに私たちのところへ来られ、ウドゥ、お清めのための水を持ってくるよう言われました。そしてウドゥを済ませた後、私たちの前でズフルとアスルの礼拝を捧げられました。その際、預言者の正面には穴座、短い槍が立てられており、女性やロバはその外側を通り過ぎていきました。サヒーフ、アルブハーリー第499番。アナス・ブン・マーリクからの伝承です。預言者、彼にアッターの平安と祝福あれが用を足しに外出される際、私ともう一人の少年で後を追いました。私たちはウッカーザ、杖、あるいはアサーボー、あるいはアナザ、短い槍を携え、また水入れダーワを持って行きました。預言者が用を済まされると、私たちはその水入れをお渡ししました。サヒーフ、アルブハーリー第500番。アブー・ジュハイファからの伝承です。アッターの使徒、彼にアッターの平安と祝福あれは真昼の暑い盛りに外出され、アルバトハーという場所でズフルとアスルの礼拝を、旅の短縮礼拝として2ラカーずつ捧げられました。その際、正面にはアナザ、短い槍を立てられました。預言者がウドをされると、人々は、祝福を求めて、その使われた水で自分の体を拭いました。サヒーフ、アルブハーリー第501番。ハディースの解説、礼拝の障壁、ストラとその道具。これらのハディースは、預言者ムハンマド、彼にアッターの平安と祝福あれが、外出先や広場などで礼拝する際に、どのように礼拝の尊厳と集中を維持していたかを示しています。道具の定義、ハルバ投げ槍とアナザ、短い槍。ハディースに登場する道具は、現代では馴染みが薄いかもしれませんが、当時は歩行の助けや礼拝の目印として一般的に使われていました。ハルバ投げ槍ハルボ小括弧割りコロン。先端に金属の刃がついた槍のことです。預言者のためにこれが地面に突き立てられ、礼拝の目印、ストラとして使われました。アナザ、短い槍杖アナサ小括弧割りコロン。ハルバ投げ槍よりも短く、杖、ウッカーザよりも少し長い、中間の長さの棒です。先端に鉄の突起があることが多く、旅の際に持ち歩き、礼拝の時には地面に刺してストラとして使用されました。2. 礼拝におけるストラ、障壁の重要性。イスラームの法規定において、礼拝者の正面にストラを置くことには大きな意義があります。礼拝の保護ストラを置くことで、その向こう側を人や動物が通っても、礼拝の有効性や報酬に影響を与えないようにします。集中の維持、不集小括弧割りコロン視界を限定し、周囲の動きから心を遮断することで、アッターとの対話に集中、不集しやすくします。境界の明確化、ストラと礼拝者の間の空間は、礼拝者のための神聖な場所となり、他者がそこを横切ることを防ぐ法的な境界線となります。3. ハディースから学べる教訓、要点。イマームのストラは、従拝者のストラ。集団礼拝、ジャマートにおいて、預言者、イマームがアナザをストラとして置いた場合、後ろにいる人々は個別にストラを置く必要はありません。イマームのストラが全員分を兼ねるからです。旅先での礼拝、カスル小括弧割りコロン。アブー・ジュハイファの伝承にある、2ラカーという記述は、旅の間は4ラカーの礼拝を半分に短縮できるというイスラームの慈悲深い規定を示しています。預言者への敬意と祝福、タバルク小括弧割りコロン。預言者がウドゥ、お清めに使った残り水に人々が触れたという記述は、当時のサハーバ、門弟たちがいかに預言者を愛し、その存在から祝福を求めていたかを物語っています。準備の重要性。アナス・ブン・マーリクが杖や水入れを持って預言者に同行していたことは、礼拝や身の回りの準備を事前に行うことの大切さを示しています。重要な用語まとめ、単語リスト。ストラー障壁、スチャラー刺激小括弧割りコロン礼拝者の前に置く目印。ハルバーハルボ小括弧割りコロン投げ槍。アナザーアナサ小括弧割りコロン短い槍。あるいは先端に金具のついた杖。短縮礼拝小括弧割りコロン旅先での礼拝。化する。集中、不集 SHCH、クッシュ小括弧割りコロン礼拝における謙虚な集中。